性の都合上持ってきて髪の手前ぐらい。甘髪の手前。ちょっと近すぎますよ。大丈夫、おしっこかけない？お通じ良くなるかな。食べれてる？なんか時間かかってる。下手くそ。美味しかったんだ。あ、美味しかったのね。手についてるの食べてよ。ちょっと。違う。こっちじゃない。こっち。美味しかったんだね。美味しかった。どうでしたか、お芋は。美味しい。美味しかったんだ。なんか、探してる。ほら。これはパパだ。誰もじゃないよ。美味しかったね。